せーの、ママのミーズです。はい、今日はですね、携帯のウーバーイーツあるやんか、いつも使ってるでしょ、お世話になってはるやんか。本当に家から出たくないから、もうね、携帯一本でいろんなお店のものを商品が届くんですよ。宅配よりもなんかもっとすごい、もうなんかもうめっちゃ便利。ほら今持てられん言うて、これウーバーイーツ、ウーバーイーツから来ましたよ今、通知が。まあでも今日はとりあえずそんなに便利なんやったら、ここに食品いっぱい並べれるわけやん、ポンって。そう、俺ら買いに行かんだもんな。やろ、だからウーバーイーツで頼んだ、誰に買いに行くの、うるさいな。今企画の説明しとんねん。ウーバーイーツで頼んだものだけで1万円企画をやっていきたいと思います。1万企画級、はい、何本かウーバーイーツ。あんたは揚げ足とんねん、いつも。あんたはいつも毎回毎回揚げ足とって、あんたは、あんたはイエイエイ。泣いても笑っても今からウーバーあんたが引っ張ったのか。皆さん見ましたか、 見ましたよね、今の。さっきウーバーイーツでね、頼んだんで、うん、それを今ね待ってる最中なんで、ちょっと待っとく、うん、ちょっと車で待っときたいと思います、います。バイバイ。 OK。はい、ということでですね、こちらに1万円分ウーバーイーツ頼んだ食料品たちが並んでるんですけど、テンション上がる。何を買ったかっていうと、まずタピオカ、イエイエ、チキン、チキン、こちら。そう、チキン漬物とかね、これがね、中にね入ってる。やばいねんて、なんか美味しいってジンジンが言うから。頼んだことあんねん、これ友達と。 なカリッカリチキン、すんごいチキンいっぱい入ってます。ハニーバターチキンですよ。これと高級お寿司、こちらがお寿司、はい、たこ焼き、たこ焼き、こちらクロワッサンなんですよ、これね、クロワッサン。そしてこちらがメロンパン、メロンパン、やばくない、クロワッサンとかメロンパンとかもさ、ウーバーイーツ配達でな、すごいよな。本当にだってみんな配達って言ったらピザとかやろ。そうやで。じゃあこちらね、ハニーマスタードチキンみたいな感じなので、こうね、垂らさせていただいて。え、そういうあれな、そうやで。いやや、え、ごめん何それ。ハニーマスタード、ハニーマスタード。じゃあ戻すわ。いやいや、いいです、いいです、別に。本当いいけど、食べよう。じゃあ甘いかけんと、甘かった自分で食べるやつ。はい、おゴミの方すみません。ゴミにおをつけたら綺麗になると思ってる。 それでは、ありがとう大地、ありがとう太陽、命をありがとう。いただきます。お醤油もね、出させていただいて。ねえ、醤油におをつけたら上品に見えると思う。うん、上品になると思う。おゴミとはもうわけが違う。じゃあ、銀だこちゃんからいただきます。タンつけたらええと思ってる、もしかして。うん、かわいいから。やば、銀だこ、ちなみに明太チーズマヨ。すみません、デブだからね。え、大阪人からしてさ、こういういろいろトッピングできるたこ焼きどう思う？まあいいと思うけど、私はシンプルにソースマヨが一番好き。思った、俺明太子好きやからこれにしたいの、あんたが。あ、そうな、それは全然嬉しい。 ありがとうやんか、普通の。それはいいねんけど、普通にシンプルにソースマヨが一番好きだよっていう話です。はい、どうぞ食べてください。食べた後に言えや、なんか胸のクソ悪い。いただきます。いただきます。どうぞ。じゃあ私もちょっと卵からいただきますね。卵食べていい？うん。あ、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 マグロいい？あんたマグロ食べて、私サーモン食べていい？うん、無理ね。そんなマグロもサーモンも食べようって無理やで。俺らの大好物？あんたがマグロ食べれたら私はサーモン食べんで。え、サーモン一番好きなのよ。そうだ、あんたマグロ食べたんやから。マグロとサーモンで何を言い合ってんの、ほんまに。うん、マジでサーモン。うまっ、おいしい。え、いいな、このアイシャドウ。見て、ジジが本当にコーラなくなった。いなくなった。コーラさん、すいません、どこですか？ルルルルーン。やっば、俺もう足やん、これ。 JK のほんまに、だから夏服嫌やって言ってんね、俺。私の太もも、うるさいな、と思う最近痩せたからって、こいつ調子こけんやと。いただきます。え、じゃあね、大阪の人とかウーバーイーツ知らんやろ。え、ウーバーイーツとかないな。え、違うっけな、私なんかでめっちゃ驚いたことがあったよな。え、ウーバーイーツわかりますか？まず普通に俺ら当たり前にウーバーイーツって言ってたけど、知ってますか？え、待って、わかった、今地元に電話するわ。うん、そうして。さすがに知ってるやろ、そんな。知らんと思う。出えへんやんけ、全然。全人の友達、やめて、うん、電話しようか。大阪の友達に電話してみて。友達、待って、これ東京だけだったら本当に企画通りやで。いや、企画通り、まあ。もしもし、ジャス、あのさ、ウーバーイーツって知ってる？ああ、知ってる。
あ、マジかよかった、よかった。ウーバーイーツでさ、大阪ある？大阪あるよ。かった、あるんかい。え、地元もある？地元はない。ないんや、ないん。あ、こういうことね。周りも知ってんの。やんな、私じゃあバカにしてたわ、大阪人、ごめんなさい。はい、かしこまりました、ありがとうございます。ありがとう、はい、失礼しました。ないなんてな、うん。あ、ね、あったった、ボロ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 。口元ゆるいんかな。失礼しました。食べるのに集中して喋ること忘れといて。食べる企画何回もやってるけど、何喋ればいいか分からんな。そんな。おいしい。ちょっとデザート挟んじゃいけないんで。あ、いいよ、別に挟みます。私無理、デザート挟むの。白さなあ、見てよ、もうそんな千と千尋の千尋と白みたいな。え、授業中それを面白いと思って言ってるんやったらほんまに思んない。はい、それでは今からジンジンはちょっと愚痴直しでね、世界で2番目に美味しい焼きたてメロンパンアイス、そこまでも謙虚ですね。なんで2番目なんやろ。失礼します。これは、うん、え、甘いものかこういうのどっちが好き。甘いもの。甘いものが好きなんや、うん、じゃあかんわ。何が？言ってる間に銀だこって完食すんぞ。ね、はい、完食しました。落ち着いてほしい、もうカパカパン。ちょっと黙ってくれ。ちょっと静かにして、ほんまに。喋らんの。うん、あんたに関してはデザートもあるからね。うわ、うまい。見る？あっちやろ、見た見た、見る？見た、見る？見た、見る？見た。にゃん。うわ、やばい、甘いもんに飽きる。あ、食べるわ。じゃあ私チキンあと全部食べるわ。うま、交換しよう。うん、はい、うん、いける？抹茶剥がして、何だったら。うん、大丈夫、うん、大丈夫、うん、大丈夫。世界は喜びが溢れている。抹茶とこの味するっけ。うん、おいしい。うん、待って、リアリアなんで。リアリアした、ごめん。何言ってるの。ぶつかった。ぶつかったのは分かってる。どうなって、どう説明する。本当に頭痛いですよ。え、ごめん、わざとやと思う。いや、わざとやろうと思ったらあまりに勢いが強すぎてびっくりしたやろ。冷静にタピオカって芋やんけ。こうやってな、豚骨ラーメンと同じカロリーらしいで。一本な。うん。食べちゃえ。よーい、スタート。危ないって。危ないって。何がしたいの。危ない。危ない。楽しんでるやん。自分。危ないって言って。危ない。ほら待ってるもん。食べ終わったでいい。うん、どこかな。うわ、あ、ダメだ、俺無理。お腹いっぱいだったら喋れやん、もう。典型的な、デブ。お腹いっぱいだったらもうやることなくなって寝るやん。寝るよ、寝るやろ、ほんまにそれ。だからやで、デブなの。自分の腹見てみ。はぁ、すごい、びっくりして、こんな出てるんや、俺。